激しく同意。よっしゃー。ただいまゼアレンのメンバーだ。よし、それではこれからゼアレンのデモ活動を始める。みんな私についてこい。なんとで最後の4文字あたりを連呼すればいいから。いくぞー。あんたの卒業反対。反対。あんたは今すぐ卒業宣言を撤回せよ。撤回せよ。
左手は試合時間5分経過、5分経過。
私はデモ活動今やめるわ。あずさが今まで結婚できなかったのはきっとウェディングエルボーが決まんなかったからだと思う。私あずさのウェディングエルボーもらってあずさに勝利を捧げるから。あずさ、私ごと結婚しろ。さあニュースをお伝えします。結婚した導いてあげましょう。ウェディングエルボーさえ決まればあずさは結婚できると思うから、みんなお願い。パパパパンを最後のパパパパン。あとあずさ、結婚したいじゃなくて願いは完了形で言わないと。だから結婚しますで私の脳天ぶち抜いてくれ。正式にはまだ結婚はまだなんですけど、ミサオさん、私ミサオさんの本当の気持ちちゃんといつも分かってるし、ちゃんと伝わってるから、私のことが大好きで本当にやめてほしくなくてああいうことしたんだよね。うごめんじゃねえよ。結婚への道はな、こんなもんじゃねえぞ。ママタレへの道はもっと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 厳しい。その長く険しい道をあずさがこれから登場のみんなが離れてたった一人で歩んでいけるか、その気持ちを確かめただけだから。あずさ、ママタレになるっていう気持ち本当真剣。分かった。